A さんお疲れ様です。お疲れ様です。今は光栄9回ですね。デイ5ですか。そう、お疲れ様、はい、おーなるほど。なんかごめん、どこのショーに行くの、ね、奈良くんどこのショーに行くの。仕込んでたみたいな。違います、やってるやってると思う。ありがとうございます。これは何を着てるの。チノです。チノです。で、チノメンズもあるんだよ。バッグ、あ、本当だ本当だ。これなんかすごいよね。うん、バッグでちょっと上質なんですよ、素材が。いい感じなんですよ。靴は違うけど、あ、ちょっとルーズソックス超可愛いんだけど。え、どこのどこのこれ。あ、コズのコラボ。あー、私もルーズソックス探しててさ。じゃあ奈良くんとでチノってどんなブランド。大人カジュアルな感じで。あ、確かに確かに。さっきレイちゃんが言ったように上質な、うんうん、あの生地だったり素材を使っていて、うん、遊び心がある。コンサバスギーツ、うんうんうん、ストリートな面もあるので、うんうん、着こなしによって全然多分超くず着崩してるけど。確かに確かに、うん、こっちにも着こなせるよっていう、うんうん、行きます。いってらっしゃいませ。ありがとうございます。じゃあね。私が言ってほしいことを全て言ってもらいました。本当かんの、奈良さんに任せちゃって。今日はですね、血の着てる子結構いますよ。血のラーラーってあったね。血のラーとかね。アムラーとか懐かしい。血のラー、血のラー、血のラー、じゃあ探しに行きますか。血のラーでも、はい、行きましょう。お疲れ様、くるみちゃんだ。もしかして血の、あ、血のです。血のです。血のです。チノラーです。チノラー、チノラーで、うん、パンツもなんだ、綺麗だね。可愛いですよね。ね、くるみちゃんにとってチノとはちょっと大人、大人なんか背伸び、背伸び、背伸びな感じします。背伸びブランド、はい、でも似合ってます。はい、ファーストルック、ファーストルック来ました。あ、キラキラしてる。私好きなやつじゃないですか。全身ベージュのワンピなんだけども、パンツと靴だけちょっと色とか柄とか入れて差し色にしてみますね。このタイプの袖最近よく見ませんか。袖抜けますみたいなやつ。そして待望のメンズ、色合いがすごい綺麗。シンプルなんだけども素材がいいのがちょっと伝わってきますね。靴が右と左違うやんけ。これ鬼塚タイガーとのコラボ。はい、メンズ来ました。多分ジップいいの使ってますね。ジップキラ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 してるもん。いい付属使ってる。私これ好きなやつ。私これ永遠にこういうの好きですよね。夜道も安全系なキラキラしたやつですね。これもやっぱ右と左足の色が違ってますね。ブルーとレッド。あー、私こういうの好きなやつ、こういうの好きなやつ。やっぱこの袖多いですね、こっち系の袖。わー、キラキラしたの来た。これかわいい。こういうデザインのシャツ結構私血のでよく見るなっていうのが印象です。あ、シルバーの中に入ってますね。網網がついてます。あ、この着こなし私したいやつ。こういうの好き、こういうの好き。このトップス買いですね。この着こなし私好きですね。パンツ折り返したみたいなデザインのやつですね。はい、キラキラしたの来ました。買うの確定のやつですね。これもやっぱりミニにも着れるしロングにも着れるし、取り外しが効く形になってるんじゃないかなと思いますね。でロングで着るとこんな感じってことか。ジャケットをワンピースくらいにした感じですかね。来た、ちのくん来た、ちのくん来た。お疲れ様、お疲れ様。ラブって書いてある。かわいい、かわいい、かわいい。はい、そうなんですよ。あの実はですね、チノがまさかの30分押しで始まりまして、次のショーが8時なんですけども、我々今7時47分、移動に15分以上かかるということでですね、ちょっとは焦っております。なのでちょっと頑張りましょう、走りましょう。はい、無事国立競技場の会場に着きました。もう結構人が埋まってて、ちなみにですね、これ2013年に始まったブランドで、今年で10年っていうことですかね。もともとね、ブランドのルーツがサンフランシスコなんで、そこら辺の空気感を持った洋服作りっていうんですかね。でもアメカジでもなくてヴィンテージでもなくてっていう感じの、洋服よりも個が立つようなもの作りをしてるなっていうイメージですかね。あ、ファーストルックが現れました。すごい網網の素材のコートですね。
なんか意外だった、アメカジとかそういう雰囲気を想像したので。デニムのリメイクですかね。あ、すごい細かいパッチワーク、すごい。お、これはすごいね。パンツ見て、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 いっぱい言っちゃった。すごいパッチワーク作り込み。初めて見たけど、こんなすごい、すごいですね、このブランド。これファーストルックのレザーの素材と一緒じゃないですか。レザーかこれ。え、レザーの網すごくない？これも次もパッチワークかな。パッチワークプリントかな。いや、パッチワークだわ、パッチワークだわ。うわ、すごい。あ、でも綺麗なシャツと思ったらレザーのパンチングのパンツ、すごいな。私さっきからすごいすごいしか言ってませんか。もうちょっとちゃんとボケブラを増やした方がいいですか。 T シャツは何柄ですか、何柄ですか。男の子が大好きな車ですね。刺繍、刺繍か。お、すごくない？ちょっと待ってすごくない？びっくりした。もしかしてこのパッと見 T シャツも実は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 刺繍。うーわ、すごいね。このバッグもさ、なんか LA って感じしません？ LA でサンフランシスコって感じしませんか？服か、服のリメイクか。え、すごいの、すごい、すごいもの見てません私今。髪ついてる？何何何何してくれんの、何してくれんの。もうちょっとシンプルなのが一番怖いよ。わー、サンフランシスコからやってまいりました、名前はジョージみたいな、よろしくねみたいな感じですね。あ、なんか来た、なんかジャケット、やばい、絶対絶対やばいよ、絶対やばいよ。パッチワークですね。レザーのパッチ、え、違う、何のパッチワーク、え、レザー、え、ちょっと待って、え、わかんない、すごい。次ちょっとパジャマっぽい感じのセットアップなんですが、素材が多分オリジナルで作ってますね。透け感のあってちょっと加工がしてある感じ。バッグなんだ、なんかちょっと変わって、ちょっと硬めのレザーか、何か、なんだこりゃ、すごい。明智先生、そして視聴者の皆さん、我々はすごいショーに立ち会ってしまったんじゃないでしょうか。一朝一夕にできるものではない服作りしてますね。古着のバイヤーからキャリアをスタートして、はい、今の自分っていうのは想像できましたか。全然もう思ってなかったです。なんでラーメンをやろうと思ったんですか。人が来た方が入るっていうか、その人が来た方のことをもっと見せたかったんで、なんかそれでやれるんだったらいいなと思って。いかがでしたか。いや、良かったです。そしてですね、我らが明智くんが実はケッピン、何を着ているの。セブンバイセブンのジャケットです。セブンバイセブンのジャケットです。かっこいいです。あのショー見た後だとさ、余計なんかよく見えるね。いいですよね。ね、かっこいい。よくディテールがね、実は襟の形とかね、これとかね、ね、こだわっておるんですよね。こだわってます。欲しいのめっちゃありましたね。何？パッチワークのアウターみたいなやつ、青いやつと、あと白いセットアップあったの分かります。あったあったあった、パジャマっぽいやつ。近くに来たら分かる良さっていう。良さ、実際見てみたいっすよね。ね、展示会行こうよ。ですよね。なんか網のやつとかもね、あれ何なんだっていう。いや、気になったな。違いましたよ。近くにちゃんと触りたいですね。平野浩二です。平野さんです。フォトグラファーです。平野さん、どうでした？セブンバイセブン。やっぱかっこよかったよ。革とか質が良くてね。そう、細いベルトとか、そう、ベルトがすごい、こだわってたよね。ランウェイずっと見てるカメラマンから見ても良かったというお話でございました。最終日です。はい、最終日です。駆け抜けましたね。まだ終わってないけど、駆け抜けようとしておりますね。頑張りましたよ。そう、今日はこれが最後の楽天ファッションウィークのフィナーレのショーです。はいはい、もうね、この段階でね、結構人がワイワイ来ておりますよ。何のショーでしょうか。ビビアノで。そうです、ビビアノです。ビビ君のショーです。結構ね、ビビアノの服着てる人が結構います。うん、華やかでございますよ。ビビアノってどんなブランド。ビビアノっていうのはすごいフラッフィーな感じ、うんうん、0歳から120歳までキュンキュンする服を作ってます。なるほど。じゃあ行きますか。行きますか。レイさん、今日ボロボロですね。そうなんですよ。なんかボロボロなんですよ。またなんか戦ってきたんですか。でそうなの、あの毒蛇と毒蛇、今日は毒蛇。そして私、暑いんだか寒いんだか分かんないんですけど、靴がすごいですね。イエローです。これ相対的に足細見えます。手塚治虫先生に出てきそうな。アトムね。うん、
はい、もうそろそろなんですけど、だんだんこう会場がビビアノっぽくなってまいりました。ちょっとビビアノガールズ、ビビアノボーイズたちがいて、ちょっとね、ふわふわした人たちが散在してませんか？あ、ビビアノっぽいのが来ましたね。お得意のフリルが来ました。黒と、あ、柄物と、柄物に黒のフリルを合わせてる感じですかね。メッセージが書いてありますね、英語で。グッとちょっとシックな感じになって、マスキュリンっぽい感じですね。でも首元のなんかリボンがビビアノっぽくて、セーラーカラーですね、セーラーカラーですね。好きよ好きよ、永遠にこういうの好きよ。で、メンズのモデルさんですね。あ、超かっこいいじゃん。ちょっと今回ちょっとそのガーリーな要素だったりとか、制服っぽい感じの要素が見て受け取れますね。これはちょっと MA1 の変形かな。デニムのオールインワンかな。これもやっぱセーラーカラーになってますね。で、デニム&チュールですね。昔小学校の時の黄色い帽子、こういう風にして遊びませんでした。キョンシーごっこやってましたね。姉とやってましたよ、私。メンズも、あれ、インナー何してる。あ、インナーじゃなくて体に銀色のピカピカをこうつけているんだ、かわいい。さあ、なんかテンション高いのが来ました。お腹にリボンがついてますね。お腹にリボンがたくさんついてますね。あのパンツのリボンみたいなやつですね。キョンシーですね。ライライキョンシーですね。皆さん、あの小学校の時にお札の練習しませんでしたか？私はしました。今でもちょっと書けると思いますあのキョンシーの帽子、ちょっと見てると欲しくなりますね。私、展示会とかでつけちゃいそうです、うっかり。で、さっきのメッセージプリントのなんかこう、ケレミがあるモデルさんですよね。で、ジャケットにフリルがついてって感じですかね。ちょっとしっかりしたジャケットなんだけども、ガーリーに落とし込んでるのがビビアノっぽいかなと思います。ライライキョンシーどうしかな。黒かデニムがいいかな。もう買う気満々でいますけども。あー、私これこういう格好したいやつ。セカンドスキーにパンツがビビアノのふわふわついてます。で、ライライキョンシーこれやりたいね。これかな。なんかしてそうじゃない私ね。なんかちょっとピエロみたいな感じで可愛いですね。でっかい襟のメイクもちょっと特徴的ですね。デニムにチュールがついてるのかな。わ、後ろからとかも良くないですか。もっさもっさもっさみたいな。あ、これも好き、これも好き。しかもこれが男性が着てるっていうのは良くないですか。しかもでもウォーキングが女性なんですよ。かっこいい。ひよこみたいなドレスが来ました。ヒヨヒヨしてます、ヒヨヒヨしてます。メイクがちょっと面白いよ。なんか眉間にいっぱいついてる。この方も眉間になんかつけてますね。うわ、これトップスだけ着てみたいな、かわいいな。わーか、横から見たシルエット素晴らしないですか。わ、なんかすごいのが来た。風をはらむドレスじゃない。ふわってなってるけど、メイクっていうか、すごいな。こんなに風はらみますか。あの作業現場に来てる人がさ、空気バーってやるじゃないですか。ああいうの入ってんのかな。いやー、かわいい。スキップかわいい、スキップかわいい。いやー、楽しそう。素敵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 。見てるだけで幸せじゃない、これ。リー君だ、リー君だ。かわいいかわいい、フリフリしてる、フリフリしてる、かわいい、かわいい。ビビアノはどうでしたかって、マイコさん、これ光ってません。ごめんなさい、ね、あれ今気づいたけど、申し訳光ってませんか。びっくりした。ありがとうございます。すごくあのチアフルで、楽しかった。あと、ヘアメイクもすごい好きだった。可愛かった。私もあのリボンいっぱい貼りたい。私もボディにスパンコールとかいろいろつけたい。肉体に。顔だけじゃないなって思った。そうね、すごい楽しかった、ね、見てて幸せになった、ね。前スナップに出てくれた2人です。美容師さんです。ありがとうございます。ビビアノのショーの感想を聞かせてもらってもよろしいでしょうか。最後 の、うん、あのみんな
モデルさんが歩いてくるところが本当に可愛すぎて感動しました。可愛かったね。ヘアメイクも可愛くて。ヘアメイク可愛かったね。めっちゃ可愛かったです。可愛かった。ストーンとか、そうそう、なんか赤マスカラ可愛いなって前から思ってて、使おうかなと撮影で。インスピレーションソフトだったわけですね。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、サステナブルな取り組みをしている展示があるというので、それもお届けしようかなと思います。ピースデー未来ですね。これ何やってるかっていうと、やっぱファッション業界のそのなんサステナビリティとか SDGs をより進めていこうっていう動きなんですけども、会社同士が連携したりとか、ブランドさんが集まったりとか、ファッション業界全体でサステナブルに取り組もうっていうのがこちらになってます。こんにちは。三越伊勢丹の神谷と申します。よろしくお願いします。神谷さん、前回に比べ今回はどんななんか感じになったの？はい、ありがとうございます。前回はこのマサワプレスが持っていたリーバイス501の素材をアップサイクルするプロジェクトだったんですけど、それを去年の3月でやってあの大成功しまして、生地メーカーのあとティファニーの残感だったりとか、マリネッコだったりとか、あとはビッシュというプールの毛織の産地があるんですけど、そこから出てくる残感だったり、そういうものをいろんなブランドさんと、あと学校ですね、今ここ着ているのは全部学生の作品なんです、ね、これ学生さんの作品なんですって。へー、これが東京の文化小学院。あとはこれは S モード東京です。 S モードさんすごいですね。これすごいね、ミイラみたいになってる。本番は10月なんです。そこでは30体以上の伊勢丹に集合して。10月からですって。はい、10月11日から、ね、ブランドさんとかはどんな感じなんですか？はい、今回雑貨がすごく多いんですけども、素材の幅が広がったり、これヘアアクセサリーとか、いろんなブランドさんとのコラボ。そうですね、例えばゴーデングースのスニーカーだったりとか。あ、ゴーデングースも関わってんだ。はい、本当に普通に何も考えて欲しいものいっぱいありますか？これはリスタイルなんだ。例えばインっていうブランドの、あ、インさんね。はい、これも、あのクバドラの生地、硬いんですけどね、この一点物で。あとは傭兵王のリバティのパッチワークドレス。これはコトハ横澤さん。ああ、なるほどなるほど。かわいい、これ普通に、ね、普通に服としてかわいい。これが何日までやってるんですか？はい、10月11日から、2週間24日のまでですね、うん、はい、伊勢丹新宿店と阪急さんとか、今回関連する店舗さんで、はい、もちろんあのお店によって品ぞえ違うんですけども、さまざまご紹介しますので、なるほど、よろしくお願いいたします。ぜひお近くの場合は行ってみてもらえたらなと思います。はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。1週間終わりましたね。終わりましたね、駆け抜けました ね、 ね、 これね、楽しかった。楽しかったですね。この動画で行ってないショーも結構見てたんですけど、どれも全部楽しかったよ。本当ですか？あげびっくりなくいちゃねんのこういうまあいろいろやって仕事、ね、まあね、こう速報で出すためにね、あげび寝てないからね。そうですね、だんだん眠くなってきてくる。全体通して一番こう心に残ったショーは何でした？それ、はい、それ1、2、3は決まってるんですよ。あ、3なんですか？ 1、2が、ビビアーノ。あ、はいはい、1、2がこう競ってる。かなこ、酒井とセブン、セブンバイセブンですね。でもどっちがどっちなのそれ？かなこ、かなこ、かなこ。じゃあ逆に来ます。アゲッピーは？僕はセブンバイセブンと思った、はいはいはい、って言うと思ったからかなこにしたの。散らすっていうね。今回たくさんいろいろとブランド見させてもらったんですけども、皆さんどのブランドが気になったでしょうか？ぜひコメント欄に書き込んでおいてもらえたらなと思います。前後編合わせてで、そうだね、前後編合わせてベスト、はい、皆さんのベリーベスト聞きたいです。ああ、確かにそれでなんか見たいですね。ね、見たいよね。はい、それではまた次回の動画でお会いしましょう。じゃあねー。